ございます。あれですかね、今日は、あれ、トーズチューブですよね。ですよね。一人でね、和室ですか。あのね、そうですよね、何も聞いてないんですよね。何を、なんかこれ渡されたからね、あれですかね、クイズ、あれかクイズとかですかね、やるんですかね。なんですか、すごい、投げるんですか。そんなに投げます、立ちます、え、なんですか、脱ぐんですか。なんかできてきましたね。なんだか、はいはい、わかります。未だにね、一言も喋らず、淡々とね。あ、なるほどね、やっぱりあれですよね、巻きますよね。おかしいな、これずっとこれですか。今日着物の回ですか。全然、あ、どうしましたえ、どうしました。こそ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 、怖い怖い怖いね、怖いよ、こそこそしないでください、怖いからね。え、そこでこそこそ、何こそこそ話してるんですか。外しちゃった、どうなった。え、ちょっと怖い、不安、もう今一気に不安になった。ちょっと身を任せていたのに、今ちょっといやいや、なんかさっきなんかありましたけどね、なんか涼しい顔してましたけど、今急に渡されて、いや、思いましたね。よいしょ、さてよいしょ我々は仕事柄ですね、まあいろいろなね、ところにこうアンテナを張ってないといけないななんてね、思うんですけどもね、まあ職業柄といいますか、まあ、お芝居というものを通してですね、何十歳も上の人だったり、こう下の人だったりとね、年の離れた人たちとね、お話をすることがね、たくさんありましてね、だからこうね、いろんなところに、ニュースだったり、そういうものをね、たくさん見ておかないとななんてね、思いますけども、近頃では、もう3月ですがね、花粉の時期でございまして、私も花粉症でございまして、とてもね、悩まされている今日この頃なんですけどもね、まだ3月ですけども、いろんなニュースがありましたね。不倫のニュースだったりね、未だに消えない、いじめだったりね、セクハラ、パワハラ、清原といったところでね、もうあの悪そうな顔の人が悪いことをするっていうことをね、あの清原って呼ぶことにしてるんですけどね、ネタをね探してるんですけど、中でもこう新聞というものをよく読みましてね、今朝もニューヨークタイムズを読んでいましたが、なんかおかしいですか。私くらいになるとね、読むことになってるんですがね、アメリカのフリーウェイでもって家族4人とペットのチンパンジーを乗せた車が事故を起こしましてね、でパトカーがすぐに飛んできて、
で現場検証を始めようとすると、車の下からチンパンジーが這いずり出てきましてね、おまわりさんの袖引いたんです。おびっくりした。なんだお前は。ん、泣いてるのか、悲しいのか、お言葉がわかるのか、お喋れるか、おお面白いな。人に駆られているうちに人の言葉がわかるようになった。よし、こいつに聞いてみよう。現場の状況がわかるかもしれない。このお父さんは何してた、お、このお父さんは何してた、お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 、酒を飲んでいた。飲酒運転かな。お、じゃあこのお母さんは何してた、あ、このお母さんは何してた、ほにゃほにゃほにゃ話しかけていた。脇見運転かな。じゃあこの子供たちは何してた、喧嘩してた。ハンドル取られたかな。お、お前は何してた、ほうほうほう。そういうところを見るとお前は新聞というものを読んだことがないな。いや、冗談言っちゃいけない遠慮へ。私はね、ちゃんと新聞読んでます。ほう、偉いな。近頃ではどんな記事に目がいった、ええ、あれ最近読んだので気になったのは何だ。ああ、最近読んだんだね、両親陥落ね。何、両親陥落。お前はいつの新聞を読んでるんだ。いやいや、この間ね、畳を起こしたらばね、中から古い新聞が出てきましてね、今真珠湾攻撃に入ってます。一体どういう新聞の読み方をしてるんだ。じゃあなんだな、今朝の朝刊はまだ読んでないな。え、朝の新聞だ、まだ読んでないな。ああ、朝の新聞はね、まだ読んでませんね。何か載ってましたか。天ぷら屋のところの竹さん知ってるな。いやいや、知ってるななんてもんじゃないよ。え、幼なじみですよ。どうかしましたか。殺されたよ。え、殺された、え、冗談じゃねえよな。え、あいつは人に恨みを買うようなやつじゃないですよ。え、一体どうしたんですか。泥棒が入ったんだ。泥棒が、物騒な世の中になりやがったな。それが記事に載ってたんですか。ああ、デカデカと載ってたな。ああ、教えてくださいよ。仲間のことだから、ああ、その記事のことを教えてくださいよ。夜分のことだ。ガサゴソ物音がするもんだから、タケさん目立とい、バッと目を覚ます。雲をつくような大男、思わず泥棒と言った。泥棒も時代じみてるようだが、腰に日本刀一本ぶち込んでいた。それをギラリ引き抜くと、タケさんの喉元に切っ先を切つけて静かにしろと言った。ところがタケさん腕に覚えがある。うわ、これやってたな。ああ、なんか北進一等かなんかやってね、あの近所の子供を集めては、とやってましたね、チャンバラを。それがいけない。昔の人はうまいことを言った。生ぶよ方は大怪我のもとだ。え、生ぶよ方は大怪我のもとだ。そうすか。分かってんのか。え、なんすか。だから、そういう時に何かしちゃいけないというのを、生ぶよ方は大怪我のもとというんだ。脇に巻き雑報があった。それを持って構えた。構えられたもんだから、泥棒が逆上したんだ。はあ、しましたか。するんじゃねえかなと思ってましたけどもね。逆上ね、逆上って何です。お前何も知らないんだな。え、頭にカッと血が昇ることを逆上というんだ。エイとついて出た。ところが竹さん腕に覚えがあるから、すっと体をかわした。トントンとのめってくるところを小手を一つピシッと叩いた。すると泥棒は日本刀をばったり地面に落とした。そこに隙ができた。締めだってもんで、竹さん馬乗りになった。ところが泥棒は懐に合い口を飲んでいた。それをギラリ引き抜くと、振り向きざま竹さんの胸をえいとついた。竹さんはそのまま行っちまった。泥棒は荷物を背負い込んで随得口ってやつだ。ところがな、悪いことはできねえもんだな。その泥棒が5分経つか経たないかのうちにあげられたよ。あ、そうですか。ああ、それはよかった。何よりの供養ですよ。あげられましたが、入ったうちが天ぷら屋だからな。だから入ったうちが天ぷら屋であげられたよ。ひょっとすると落とし話です。お前がな、ぼーっとしてるからな、ちょっとからかっただけだよ。いやー、参ったな。面白いな、引っかかるよ。入ったうちが天ぷら屋だけにあげられた。これは面白いな。俺も誰かにやりたいな。よしなよしな、人の生き死にの冗談だろ。人から人へ伝わって、いずれ竹さんの耳に入る。もう嫌な心持ちがするからやめなさい。いえいえ、冗談じゃねえ。え、俺がやって、俺がやっちゃいけねえなんて法はねえんだよね。俺も誰かにやりてえ。よしなよしなってんだよ。はあ、いやー、天ぷら焼きにあげられた。これは面白いな。年寄りな、やっぱな、面白いこと考えない。俺も誰かにやりてえな。
おい、痛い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 。どうしていい。天ぷらのタケさん殺されて。誰に言ってんだよ。ああ、タケさんだね。ああ、タケさんだ。ああ、びっくりした。いきなりあいつに会うことはないんだよね。あいつは死んでることになってるんだから。あ、そうか。あいつが外を歩いてるってことは、うちにいるやつを責めれるんだな。よしこだなあ。あいつはな、俺ぐらいポッとしてるからね。あいつをな、責めてやろうな。入ったうちが天ぷらだけにあげられた。これ引っかかるよな。あれ、もし、入ったうちが天ぷら屋だ。入ったうちが天ぷら屋だ。入ったうちが天ぷら屋だ。うちは天ぷら屋じゃねえぞ。ああ、違うんだよ、違うんだよな。用があって来たね、用があって。何の用だよ。ああ、あれだ、お前、あれ読んだか、今朝の夕刊。言ってることがおかしいな。今朝のは朝刊だろ。ああ、そう、ああ、今朝の。あれだよ、でも田舎の方行くとね、今朝の朝刊に、前の日の夕刊が挟まってるんだよ。それはお前、もらう相手がそういう風にしてるだけだよ。今朝の朝刊だよ。あ、そうそうそう。いや、今朝の朝刊、読んだ？まだ読んでねえよ。読んでない。読んでないの。そうか、読んでないか。そうね、大変なんだよ。天ぷら屋の竹さんが殺されたんだよ。お前、言ってることと顔が違うんだよ。殺されたんだ。殺された？お前、一体何があったんだよ。泥棒が入ってんだよ、泥棒が。泥棒が。物騒な世の中になりやがったなぁ。どっから？え、どっから？どっからっていうのはなかったな。2階から入ったな、2階から。お、天ぷら屋は平屋じゃねえか。ああ、そうだ、天ぷら屋は平屋だからな、2階はねえんだ。あと、裏口から入ってんだな。そう、裏口から入ってんだな。裏口から入って、ガサゴソ物音がするもんだから、竹さん、目ざとい、パッと目を覚ます。で、雲を作るような大男、思わず言ったんだよ。なんで？いらっしゃいって。寝ぼきたのか。いやいや、違う違う、いらっしゃいじゃないと。泥棒って言ってんだ、泥棒って。な、泥棒って言った。で、泥棒の方も時代じみてるようだけども、腰に日本刀一本ぶち込んでた。それをギラリ引き抜くと、竹さんの喉元に切っ先をくっつけて言ったんだよ。なんて？天ぷら一つって。おお、何だって。あ、違う違う、腹が減ってたわけじゃねえんだよ。言った言葉があるんだよ、喉元の切っ先にくっつけて言った言葉が。あれだ、静岡よりこっちだ、ね、静岡よりこっちで、で、浜松よりこっちだな、浜松よりこっちでよ。ほら、富士山なんかがあってよ、お茶なんかがよく取れて、昔次郎長屋なんかが歩いてたところだな。おし、静岡か。あ、そうそう、静岡にしろ。それを言うなら静かにしろじゃねえのか。出てこねえ、もうしょうがねえだろお前。そう、静かにしろと言ったんだよな。ところが、いや、竹さんは腕に覚えがあるな。あ、これやってたな。道路工事か。天ぷら屋は道路工事しねえだろお前。これやってたよ。巻き割りか。巻き割りじゃないよ、これやってたろ。ほら、近所の子供集めてお前こういうのやってたんだろ。あ、北進一等かなんか言ってたな。どうせ嘘に決まってるけどよ。それなんだよ。それがよくねえんだよな。そういうのを昔の人はうまいこと言ったんだ。生病病が大きなまなか。何？だからそういうのを何かしちゃいけないっていうのを昔の人は生麦、生米、生卵って言って。それを言うなら生病は大きなのもとだろ。それね、それ、それなんだよな。お前よくそんなことしてんじゃねえか、お前。そう、生病法は大怪我のもとだな。脇に巻きざっぽがあった。それを持って構えた。で、構えられたもんだからな、泥棒がしたんだよ。何を？極上。はばかり言ったのか？言ってない、はばかりじゃねえ。あれなんだよ。頭にこうカット血が上ったんだよ。脳一血か。脳一血じゃないよ。脳一血じゃなくて、こう頭にカットの血が上ってよ。くも膜下出血か。くも膜下出血じゃないって。で、病気じゃねえんだよ。病気じゃなくて、こう頭にカット血が上って、極上みたいな言い方の言葉があるだろ。それを言うなら逆上だろ。そうそう、ね、逆上したんだよな。逆上したんだ。それで、ついて出たんだ。ところが、たけさんな、腕に覚えがあるから、すっとかわすんだよ。何を？枕。泥棒と寝たのか。ああ、違う。泥棒と寝てねえんだな。かわすもんがあんだな。かわすもんがあんだ。領収書じゃなくてな。領収書じゃなくて、お前、恵比寿様知ってるか。おい、恵比寿様知ってるよ。恵比寿様がさ、手に持ってるやつだな。竿か。竿じゃないよ。竿じゃなくて、ほら、
その先だよ。糸が、糸じゃないよ、糸じゃなくてもっとその先だよ、針か。そう、いや針はかわさないよ、針はかわさないだろ、針はかわさない、その先なんだよ、その先だよ。メメズか、メメズじゃないよバカ、お前メメズ、もうメメズじゃないだろ、それをパクって食べるやつだよ、食べるやつだよ、サバか、サバじゃない、サバじゃなくて魚なんだよ、魚なんだけど、もっとこうパクって食う、あの婚礼とかによ、祝い事とかに出るこう赤い魚がいるだろう、ほら、あ、タイか、あ、そう、タイをかわした。まあ、それタイが違うんじゃないか、いやいやいや、違くてもいいんだよ、これでお前出てくればいいんだよ、出てくればな、そう、そう、タイをかわした、で、トントンと飲まってくるところを、小手を一つこうピシッと叩いた、すると、泥棒は持ってた日本刀を地面にバタッと落としたんだな、そこに隙ができるんだよ、で、竹さんは、乗るんだ、何乗りだっけな、牛乗りじゃなくて、豚乗りでもなくてな、馬乗りじゃないか、そうそう、馬乗りになるんだよ、馬乗りになった。いや、ところが、泥棒はな、飲んでたんだよ。何よ、胃の薬。え、胃の薬、ああ、違う違う、あの、胃の薬じゃねえな、胸焼けしてたわけじゃねえだろ、だって。胸焼けしてたわけじゃねえんだから、懐に、あ、合口だよ、合口、合口は懐に飲んでたんだな。それを、ギラリ引き抜くと、竹さんの胸をこう、エイトついてな、胸は急所で、あれがあるな。何？あの、あれだよ、あら、耳が大きくてよ、鼻の長くて、あの、体の大きな灰色のでっけえ動物いいんだろう、あの、よくサーカスなんかにもほら出てるよ。ゾウか？そう、胸は急所で心臓がある。まあ、それだから字が違うんで、いい、いいね、いいんだよ、そんな違くてもよ、お前出てくれるに出てくれるのはしょうがないんですんだろうな。うん、そう、で、うん、そのまま竹さんはキュッとこう、行っちまったんだな。ああ、ああ、で、泥棒は荷物を背負い込んで、浅草寺だ。浅草に逃げたのか？浅草じゃないよ、逃げてね、あの、逃げ方があるだろう、ここ逃げ方がよ、それを言うなら、随徳寺だろう。そう、随徳寺だ、あ、随徳寺だ、随徳寺で、うん、あ、いいんだ、ここまでいいんだ、あ、ここまでいいんだ、あ、こっからだ、こっから大変なんだ、こっからなんだ、いいか。ところがだよ、うん、竹さんはな、ところがだ、あ、その泥棒がな、5分経つか経たないかのうちにな、あ、捕まるんだよな、は、入ったうちが手あ、どうした、あれだ、違う、捕まらねえんだな。お、捕まらねえのか、しぶとい泥棒だな。あ、そうだ、しぶとい泥棒なんだよ、あの、一回その逃げて、で、もう一回その5分経つか経たないかのうちにお縄になるんだ、入ったうちがロープウェイで、違う違う、あれだ、あの、逃げ方があるんだよ、逃げ方がよ、そういう逃げ方が あるんだよ、あれだよ、ほら、あの、捕まり方があるんだろ、捕まり方がよ、あの、あ、よくあげられたなんて言うけどな、それだ、それなんだよ、あ、そうそう、あげられたんだよな。あ、入ったうちが天ぷら屋だからか。お前なんです、おお、なんでお前それ言っちゃうの、お前、お前、俺はよ、お前こんなにいろんなことを遠回りして恵比寿様だのなんだのと、お前恥かいて、お前ここまで来てよ、これが言いたかったのに、お前なんでお前それお前が言っちゃうんだよ、お前、お前が悟られるような言い方してるから悪いんだろうが、この話の続き知ってるか、続きってお前、この話はここで終わりだよ、続きがあるんだよ。え、一体どんな、竹さんとこのかみさんだ、亭主の菩提を弔おうってんでな、頭丸めて海女さんになったんだよ。え、海女さんに、一体どういうわけで、天ぷら屋だけに衣をつけた。おお、なるほどね、天ぷら屋だけにね、衣をね、衣をつけた、そうね、あ、そうやって、そうね、そう、弟子のお弟子さんの、ね、方がね、出てきて、そうね、で、ね、そうね、ちょっとひっくり返してね、そう、またね、そう、今まで、で、あの、うん、いいね、あ、チャック見えてる、ね、チャック、こっちに見えてるけど、大丈夫かな、うん。